皆様こんばんる、アスキー編集部の翼です。この番組はアスキークラブ会員の皆様だけにお届けするクラブ限定動画となります。今回は2018年8月28日に放送いたしました iPhone 新モデルはどうなる、 Apple 発表大予想です。あとアスキー JP の黒歴史としては、はい、iPhone3G が出る前にどこから出るかって予想記事を言って、はい、ライターさん全員ドコモから出るって書いたんですよ。あ、それは未だにこうネタにされてしまって3G の時はで、うん、3G の時にこんなの流行らないとか言った人間側に対して iPhone 先見の目ないとか言うけど、 3G 触るとあれ遅いんで、いやそうです、むちゃくちゃ遅いんで、うん、これ流行るって言われるとまあまあちょっと確信を持てないなぐらいだったんですけど、そうです、ね、3GS 出た時に最初からこれ作れやって、そうさっきも放送の時も最初からこれ作れよ。スマホの評価基準はすべすべかすべすべかじゃないかなんですよ。え、画面の違う、え、いや背面なんですけど、背面の、はい、最近 LINE のスタンプ売ってるんですけど、はい、全然儲からないって言ってました。以上裏話ですね今言いましたね、岡本さん可能性低いと思って言いましたね。え、S プロ、え、あの、11のこと、いや言ってますよ、だからそれはあの守りに入ってますよ。盛り上がるのはいいけど、そうですよね、 10S 以外はあんまり考えてないですよ。いやもうどんどん11が既成事実のように出すから、ちょっとこの放送の時はちょっと困ってるわけですよ。半分ネタで言ってるのにネタじゃないことにされたら困るじゃないですか、みたいな手を出した男です。そうだそうだ、僕は iPhone X 買って15万だって思ったものが、え、どのくらいでなくしたんだっけ。3週間くらいです。売ります、売ります。今って10いくらくらいで売れるんですか。今6万円台かな。え、マジっすか。え、状態が良ければちょっと、それだったら今絶対それあのいや、ね、別にいいよ、私のでよかったらちょっと休憩していいでしょうか。わかりまいいですよ、戻ってきます。はい、はい、ちょっと待って、はい、いつ戻ってくんの岡本さん。お、あ、もしかして、あ、どうぞ。違いましたね、さっきそでも普通に今上で岡本さん見たん、え、もう撮影終わったんだよちょっと思っちゃって。さきさん、ちなみに、はい、今回の iPhone どう今終わり方どうするっていうのね。うん、戻ってこないかね。そうですね、まあだいぶあれからもまたさきさん出てからも時間が、そうだね、はい、うん、こちらのボタンクリックしてください。アスキーチャンネルではこの動画の他にも様々な動画配信しております。ぜひそちらの方もチェックしてみてください。それではまた別の動画でお会いしましょう。